新しく越してきた町で私は出会った。ん？信用金庫？私でも使えるのかな。はい、信用金庫は町の皆さんのための金融機関ですから。ああ、と言いますと？お客様の夢の実現や地域の発展をお手伝いする、それが信用金庫です。なんかこの町の一員になれた感じ。信用金庫ってそうなんだ。信金バンク律儀。今日仕事場に信金さんがやってきた。そういえば今朝街で見かけたな。商店街でもおばあちゃん家でも。え、信金さんってもしや三つ子？一人っ子です。にわかには信じがたい。あのな、信金さんは町のみんなの相談役なの。あ、じゃあ早い、私も相談したい。個人のローンから経営のことまで何でもご相談いただけます。信用金庫ってそうなんだ。信金バンク。今ずっとドラマを撮ってるんですけど、ずっとスタジオでの撮影が多くてですね、太陽の下で本当の場所で朝から商店街行かせていただいたりとか、信用金庫さんお邪魔したりとかして、だからそういう実際に目で入る情報がリアルなこともやっぱ撮影してて楽しい一つの醍醐味だなっていうふうにまた改めて思いました。ロケの方が結構楽しいですよね。そうですね、美術さんの作りがセットもセットで楽しいんですけど、でロケで見る美術のセットっていうのも面白かったです。たこ焼き屋さんとか、コロッケ屋さんとか、コロッケ屋さん、揚げ物屋さんとか、はい、そうですよね。商店街のいろいろ旗とかも全部は美術さん作られてましたもんね、うん、すごいですよね。本物かと思ってて、終わったらなんか食べれるのかなとかって思ってたんですけど美術さんが作られたということで、かなりリアルで素敵でしたね。新しい土地に引っ越してきた女性のシチュエーションでやらせていただいてるんですけど、その私自身もこう信用金庫さんのことはもちろん知っていたし、聞いたことがあるっていう感じだったけど、じゃあ実際どういうふうに自分たちと身近な存在なのかとか、なんかこういろいろ自分たちが知ってるようで知らないことが多分まだまだたくさんあって、自分たちが思ってる以上に身近でこう触れやすいものというか、ちゃんと寄り添ってくださってるものなんだなっていうことが、きっと私自身の役柄があまり分かってない分一緒に学べるというか、そんななんかこうガチガチな CM じゃなく、あったかい印象の CM ではあるんですけど、その中で一緒にこう知れるというか、あ、そうなんだって、このキャッチコピーにもあるように、あ、信用結構ってそうだったんだっていう風に思っていただけるような、こう分かりやすい温かい CM になってるんじゃないかなって思うので、そういうこう土地との触れ合いとか、そういうことも交えて知っていただける素敵なものになってるんじゃないかなって思います。結構してます、いろんなこと。例えば自分がここに行ったらこういう風に楽しみたいなとか、いろんなシチュエーションでいろんなこと考えてますけど、妄想の世界にトリップするのはよくあることなので、何ですかね、結構、あ、じゃあ次こういうなんか食事とか、こういうなんか自分の家にジャガイモがあったらこういうものを作ろうかなとか、なんかなんて言えばいいんだろう、空想っていうか、頭の中が結構騒がしい方なので、いろんなことを常に考えてるタイプではありますね、うん、最近なんかこう考えたことってなんかあります？でもなんかすごくこう今やっている作品が1年間撮影だったので、なかなかこう家族との時間とかもちょっと少なくなっていて、まあ、なるべくこう土日の中で帰って姪っ子に会ったりとかしてるんですけど、なんかそういうことがなんかきっと今までよりもできていなかったりとかしていたので、家族旅行に行きたいなって思ってて、でその家族旅行はどこに行って、じゃどういうふうに過ごそうかなとか、じゃあ移動手段はとか、そういうことをずっと考えてますね。はい、その街に繰り出してもやっぱり結局こう黙ってると気づかれないんですけど、もともと声も大きいし、笑い声なんてもう弾けたものなので、なんか声で気づいていただくことがやっぱり多いんですね。で作品とか出演させていただいてる時も
やっぱこう声でこう見てなくても、あ、伊藤かもって思っていただけることがとても多いので、なんかやっぱり見てくださってる方々の印象に残るのは声なのかなって思うので、声かな、声が一番こう私の名刺代わりではあるかもしれないですね。だから自己 PR というか、知って、ああ、あの声の子っていう風に知っていっていただけたら一番こう伊藤に入りやすいのかなって思います。まあでも大体こう定型文みたいのがあって、子役時代とかってどこどこから来ました、伊藤沙莉です、特技は歌とダンスとモノマネで、趣味は住宅情報誌集めて見ることと、デパートの地下で試食コーナーを回ることです、みたいな定型文があったんですね。だから別にこう何っていうよりはできることっていうふうに言ってたんですけど、こうどんどん大人になって自信を喪失してって、なんか歌もダンスもモノマネもできるってだけで得意ってわけじゃないみたいな感じになってって、言わなくなってったって感じです。だから今の自己 PR ポイントってなると、子役の頃とはまたちょっと違うかもしれないですね。うん、子役の頃はデパ地下でしたっけ。デパ地下の試食コーナー好きだったんですよ。そこによくいましたね。 あと何でしたっけ、住宅情報誌。住宅情報誌、はい、よく見てました。それを未だに見ますね。あ、うん、またそこで空想が。あ、でもそれはあります。間取り見るのがすごい好きで、それでこうここの部屋は例えばこういう風に使ってとか、そういうなんか間取りで空想に飛ぶことは一番多く人生の中ではあるかもしれないですね。うん、なんか引っ越しもしないのに住宅情報を見てます。はい、結婚式で歌を歌ってくれないかっていう相談はされました。これ相談になります。はい、されましたね。うん、でその返事はもう、あ、もちろんもちろんイエスでした。ぜひ歌わせてくださいっていうことで、今何歌おうかなって思って、まあある程度決まってるんですけど、その人に伝えたいメッセージとかそういうのを踏まえて、まあこういう歌にしようかなとか、でもなんか感動狙いすぎとか、なんかそういうことをずっと考えてます。結構難しいっすよね、結婚式の部分ですね。うん、そう、めっちゃむずいんですけど、なんかその人はその朝ドラで結婚式に歌った歌があって、もう本当にその私がやってる役は本当にそれしか曲を知らないんじゃないかっていうぐらいその曲ばっかり歌ってるんですけど、それを歌ったら盛り上がるんじゃないかっていう提案を受けて、そういうずっとぐるぐる考えてます。好きあらば。あ、どっちもありますけど、なんか悩みとして一つこう話題がなかったりとか、そのこう沈黙がすごく苦手で、大して悩んでないことも悩み相談しちゃうんですよ、人に。だからなんかその癖を直したくって、でもなんかそれすらそんなに悩んでんのかなみたいな感じで思うから、基本的には多分本当に相談をってなると人から受ける方が多いかもしれないですね。でその人ももしかしたらバツ投げてしてる可能性もあるけど、まあ一応こう聞かれたこととかアドバイスを求められた時はしますけど、勝手にアドバイスすることはしないですけど、まあ人から言われることもあります。私も多分食べ物屋さん探すと思います。新しい町、まあ遊びに行った時とかもそうですけど、自分が引っ越す時とかも住所、この例えばお家に引っ越すかもしれない、内見行くってなったら、まず地図で食べ物屋さん見ます。どういう食べ物屋さんがあるか、それが結構自分の中で楽しみなので、だから今日の撮影とかもすごい入りやすかったです。こう見ててたこ焼き屋さんあって、あってなって食べたりするのは自分の中でもすごくリアルだったので、なんて言うんだろう、何の疑問もなく入りました。品揃えのいいスーパーとかがあるとすごい上がる。なんかスーパー大好きなんですよ。見たことない調味料とか買って、なんか何に使おうって結局悩むみたいな、先に買っちゃうんで、だからなんかそういうことをするのはすごく好きですね。皆さんこんにちは、伊藤沙莉です。信用金庫について知っていくちょっと空想好きな女の子を演じました。ほっこりする CM になっていると思いますので、ぜひご覧になってください。伊藤沙莉さんです。
します。はい、よーい、はい。オレンジ色のも似合いそうですよね。あ、そうですね、オレンジは結構好きな方です。確かに。じゃあここで失礼します。あ、そうなんだ、突然に、はい、さようなら。はい、カット。まあ、よーい、コロッケください。はい、コロッケでいいかな。はい、はい、じゃあコロッケ入れますね。これ全部美味しそうですね。全部美味しいよ。うわー、次絶対買いに来ます。あ、70円。はい、はい、じゃあ、はい、これ世界で一番美味しいコロッケ。あー、ありがとうございます。いただきます。はい、ありがとうございます。はい、ちょっと、はい、ちょっと難しかった。あ、ずっとこれです。ありがとうございます。伸ばしても知られすぎるの。嬉しい。ありがとうございます。よーい、はい。すいません。いらっしゃい。はい。はい。お姉さん見ない顔だね。お姉さん見ない顔だね。最近引っ越してきたばっかなんです。じゃあ一個サービスしちゃう。うわー、ありがとうございます。ちょっと待ってね。はい、はい、カット。ありがとう。はい、カット。ありがとう。はい、はい、信用金庫は町の皆さんのための金融機関ですから。あーと言いますと。はい、カット。名探偵伊藤の感じでこうグッとハケみたいな感じでにわかには信じがたい。結構このくらいまで。で、あんまり来たらちょっと抜け取ってもいいです。はい、かっこいいですね。よー、はい。え、新金さんってもしや三つ子？一人っ子です。にわかには信じがたい。あのな、新金さんは町のみんなの相談役なの。え、あ、じゃあ、はいはい、私も相談したい。あ、どんなことでしょうか。はいはい、ありがとうございます。本当はないから。はい、もしや三つ子。新金さんは町のみんなの相談役なの。え、あ、じゃあ、はい、私も相談したい。あ、どんなことでしょうか。決めてない。あ、決めてない。よかった。よかった。素晴らしい。お疲れ様でした。お疲れ様でした。新しい町で私は出会った。信用金庫、私でも使えるのかな。もちろん、信用金庫は町の皆さんのための金融機関ですから。もう少し詳しく。信用金庫ってそうなんだ。信金バンク。お、信金さんだ。いろんな場所で見かけるけど、信金さんってもしや三つ子。信金さんは町のみんなの相談役なの。個人のローンから経営のことまで。信用金庫ってそうなんだ。信金バンク。